야서これどうしたの？水飲む？
はい、レータン、ご飯できたよ。ママもいただきます。ね、今日はともくんが全く起きてこないので送りに行くことにします。おはようともくん。おかえり。早かったね今日は。なんか荷物届いてる。あ、早くない？早すぎ。おかえり。今日ともくん、ともくんちょっとね、昨日遅れちゃったからね、送っていこうと思って。ああ、そうなの。うん。はい、ともくん、おにぎりできたよ。はい、召し上がれ。なんか天気良くなってきた。あともくん、ジュースどうぞ。あ、たくり。ありがとう。はい、じゃあともくん行くよ。ともいってら。はい。これこれ。ね。じゃあ今日はママが送っていくからね。車乗ってね。はい。レッツゴー。ああ。じゃあ行ってきます。すごい。